ハッピーバースデースダルボトーレー。はいどうも、今日も元気にボトーレやっていきましょう。チャンプルーです。 Hi everyone, let's play ボトーレー today. I'm チャンプルーということで、あれこれさ、飛ばしたね飛ばしたね。ちょっと博士飛ばしてましたはい、ちょっとサルチーム使おうかなってノリノリで選んでたら博士忘れてました。行きましょう。多分動画のさ、 あのパート数のやつ逆になってるかもしれない。なんかいつもね、夏美から、博士から先に来て夏美だったんですけど、今回ちょっと 逆になりますね、パート。いいね、すごい。さあ、G さん G さんで猿が一匹紛れ込んでいるという。あーやっぱ3回は無理だな。これ3回じゃなくて2回ポンって飛んで強化弾で前叩きで投げる。あらピロキー、はい、オッケー、オッケー、強いですね。ちょっと間に合うの強いな、発生早いからか。ほい、これさ強くね。強っ、はい当てていきたっすよ。ほい、あら知らなかった。さあ取りこぼしはこのクッキーレッドでやっていくと。さあすごい重そうな衣装に身を包んだ博士がね、今回暴れていきます。しかもファイヤーメカボーなんでね、めちゃくちゃ攻撃力が高いですね。うん、いい感じです。最近ね、博士の空中コンボとかも練習してるんだよ。博士基本的にコンボするんだったらマジで地上コンボの方がいい。空中なんかね、やるとね、大変なことになる。それぐらい難しい。まあでもね、慣れたらこの空中をコンボこんな感じで当てていくっていうのがいいかもしれないです。話して。こんな感じで。これ結構難しいんですけど。どっちから攻めようかな。OK、下段ラズバレ当てて。はい、投げる。いいですね、強い。あー惜しい。怖え、なんかメカ四駆ピロピロするみたいな。ナイス。あぶね、あぶね。このさ、メカ四駆の音なのか飛びトンボの音なのか全然わかんないお前。おっ、この取りこぼしたね。まあクッキーレッドに任そうかなと思ったんですけど、あーっとこれトリプルバレルでいきましょう。オッケー、いい感じです。さてとラストバトルですね。まあラストはですね、いつも通りシーズン決定です。もう今まで何回プレイしたんしてんだって感じでなってるんですけど、さあ黒パンですか。ちょっとまあ厄介ですけども、バイバーイ。はい、いやーむずいなこれ。飛びトンボは絶対当たらないでしょ今の。どうすればいいんだろうああいう時。
はい、透明なんでね、大胆に攻めていける。はい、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 オッケー、いてー、いてー、どこに行くんだい。ちょっと余計なもん取ったね。オッケー、掴んでいく。強い、強すぎー、マジで。柵貫通して掴めるの強いな。でしかもね、この掴まれてる間は多分レバーガチャでも抜けられないから少し余裕があるんですよね。コンボしやすい方向に向き変えて、で投げてさらにメカハンマーで倒すと、っていう感じで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価お願いします。それではバイバイ。 Thank you for watching.